花火芸術祭です。まずはじめに、メラメラと淡い炭火の燃える色合いの中に、わびさびの情緒を表現し、優美性あふれる演出です。花火が織りなすわびさびの世界。次に、池田市のガンガラ火祭り、川西市の源氏祭りをはじめ、各地でイベントが開催され、盛り上がりを見せています。中心となる地域の皆様の力強さをグラウンドいっぱいに使い、迫力満点に演出します。躍動するふるさと、池田市、川西市。